一昨日は結構大雨になって乾いていた土がかなり濡れて、そして風もある程度吹いたんだろうと思うんですが、トウモロコシの苗が何箇所かで倒伏していたんですね。それで、まあトウモロコシを家庭菜園で栽培する場合にでも、この近辺の人たち、まあアマチュアの方たちですが、の栽培法を見てもやはり支柱を立てたりネットを使ったり、まあせっかく栽培したものがダメにならないように一工夫しておられますね。私の場合にはまあ支柱は支柱で役に立つし、ネットはまず使うことはないんですがね。それで北側の垣根の通路の土を掘ってポットに土を植えるという説明のムービーをアップロードしましたが、ポットに土を入れて放置しておくと草が生えたり小虫微生物等の働きで半年、一年が経過すればかなり栽培には公的な土になる経験は昔からしていますので、それでこういうふうに使い終わって余っているポットに土を入れて、トウモロコシの株元にですね、土を入れた、土を植えたポット、不織布ポットやルートラップポットと言われるものを並べて、これでも強風が吹けば倒れるとは思うんですが、株元に何らかの支えを置いておけば、ベタッと地べたにまるっきり横倒しになるということはなくなって、まあ、ある程度ハス回斜めにですね、傾いているという状態になりますから、翌日見回ってそれをポットで少し押しやるようにして、ある程度斜めにしておいてあげれば、あとは天気が回復すればですね、まあこういう晴天の天気になれば、あとは自力で立ち上がるものですから、ポットの土を放置して次の栽培土として使うという目的と、それまでは特別作物の周りに土を置いておく必要があるわけではないんですが、倒伏しやすい作物ですねの株周りに土が入っているポットを置いてあげると、ある意味では支えになる。一挙両得、二種類の働きをしてくれるということで、朝から晴れ上がったので濡れた土を不織布ポットに入れて、今度大雨強風などで倒伏しても被害をなるべく小さくとどめる
という作業をしていますね。まあ現象世界では個体、個的生命、ジーバが互いに依存しながら共存する、共生するということが特徴の一つなんですが、しかし依存しすぎると、前にブログの記事やムービーで説明しましたように、依存症が致命的になって、片方が、あるいは双方が立ち上がれなくなる、まあ共倒れにもなりかねないということなんですね。ですから現象世界でも、なるべく自立の精神を持って、必要がある時だけ互いに依存する程度に抑えておかないと、頭の依存症、あるいは国家の依存症、民族同士の依存症が強くなりすぎると、何かトラブルが起きた場合、例えば今回の新型コロナウイルスパンデミックみたいなことが発生しますと、世界全体の健康問題が破綻し、また経済問題も低迷化の一方をたどって、それらが絡み合って全体的に依存関係が壊れてしまうというふうになりかねないわけなんですね。ですから現象世界では、 G は個的生命が単独で生きていけるということはありえませんが、なるべく自立の精神を持って、そうして自立も何もない永遠に善逸生命として実在している個的生命たちの出所に帰還する、回帰するという修行ですね、をしていくなら、現象世界での依存関係、インタービーイング、互いに関係し合いながら存在する、共存する、共生するという世界に出てしまった個的生命が、自分のホーム、真の出所に帰還、回帰するという修行をして、解脱してしまえば、ラマナ・マハリシ聖者たちのように、インタービーイングではなく、ただただビーイング、実在する至福平和しか覚知しないというふうになれるわけですね。そのためにこういうトマトとかトウモロコシとかバナナとかを栽培して、それらを食べながら、ラマナ・マハリシ聖者が言っておられましたように、愚道者はすべからく菜食主義でないといけない。なぜなら、食べたもののサットバの性質を持つもの、サットバというのは清浄、清らか、
で浄化されたものという意味ですね、を食べて、それが心に反映するし、もしラージャス、動きたがりや活動したがりやの性質を持つ、例えば、新鮮な魚とか、あるいは肉ですね、を食べると、どうしても体がうずうずしてくる。そしてタマス、これは腐ったような植物でも腐ったような食べ物とか、あるいは本来なら赤かった肉が屠殺されて茶色になったのを、それでは売りにくいから着色して赤く見せると、そういうようなもの、古くなったもの、不活動、不活発に導くような飲食物を極力避けて、サットバユイ、清浄なる飲食物で自分の身と心を養って、そうして依存症のこの我が世界から脱却する、そして自分の本性である真実在セルフ、アートマンに、自分の頭、第六式とも言いますが、自分の頭を純粋式チッに戻してやる。そうすれば実在しているのは永遠至福平和だけであることを確知できるということですね。ですから、インタービーン、依存世界からいかにビーイン、依存なしの有意識、あらゆるものを認識できる究極の式、純粋式、ピュアコンシャスネスとも言います、に汚れまくった、ゼンマイとも言いますね、ゼン、染まる、ま、あるいはなは汚染の汚です、意は意識の意です、第六式、頭のことですよ。この現象世界を知覚しているのは、感覚器官を用いて、そうして集めた情報を判断する頭、簡単に言うと頭ですから、中枢神経ですから、そこが汚れていたら、すべてが汚れて知覚認識され、その中でうまいことやろうと、戦争中毒で我が国家を地球でナンバーワンとして維持してうまいことやろうと、あるいはそれを追いやって我々がその大国にとって変わろうとかいう汚れた意識、ゼンマイ、あるいはゼンナイにまみれて、自国の人民をも、地球人類をも不幸に陥れてしまうわけです。ですから、ラマナ・マハルシ聖者が、愚道者はもし自分の出所に回帰、帰還したいなら、すべからく正常な飲食物に頼って修行する自分の身と心を正常にして、サットバユーイ、サートビックにして、そこから外れてはいけないということですね。
そういうことを守っている宗教者ブッダ人たちが一体どれぐらいいるのか、指より数えるほどしかいないだろうと思われますね。